皆さんこんにちは、田中です。今回はこちらのゲームをやっていきたいと思います。仲間に振り回される RPG もう名前がおかしいよね、まずね。はい、そしてもう BGM 何回聞いたんだってくらいたくさん聞いてるよ、僕も。本当にこの BGM はもう何回も聞いている。 RPG といったらもうこの BGM でいいよ、はい、そのくらい何回も聞いてるBGM なんですけれどね、はい。このゲームはですね、17時間くらい前にね、なんか作られたというか完成したゲームらしいんですよね。は、結構新しい、はい。で、検索してもまだ誰も実況されてなかったので、今回多分私が1番目か2番目か3番目くらいに実況すると思います。はい。それはそれで嬉しいですね。ということで、今回やっていきたいと思います。では始めていきます。ニューゲームで始まるね、はい。あ、ピー、ちょっと効果音違ったな。もうね、この RPG ってハロルドくんが活躍してくれますよね。もう、ナウローディング長えな。どんな感じなんでしょうかね。気になりますで。あれ、ナウローディングって、なんだ、めちゃくちゃいるな。はい。なんだ、振り回されんの？では、セリフ。なんも喋んねえな。喋った。王様二重かっこじゃねえか。ああ、いつものビジネスね。さて、勇者ハロルドや、ハロルド。先日の通達通り、君にはこれから魔王討伐に向かってもらう。わかっております。それで王様、私が要望した仲間を用意してくれましたか？うむ。美少女剣士、美少女魔法使い、美少女シスター、めちゃくちゃオタクだな。そんなもん、そんな風に連れてくの。美青年もたまに一人くらいは連れてってあげてよ。はっきり言って。なるほどね。我が国において女戦士を通用し始めたのはつい最近。正直まだまだ戦力には程遠い。それでも大丈夫かね？見た目次第ですかね。ならば登場してもらおう。出てこいやー気合入ってるな。うわ、二人知ってるけど一番左の生命体知らないハロルド君の顔が少し気持ち悪いかしてるぞ。このね、二人はですね、弱すぎる RPG で出てきたんですよね。はい。私、実況しまでよければ見てください。はい。まあ、この二人がね、もう知ってるんですけども、一番左の謎の女の子は僕知らない。で、ハロルドくん気持ち悪いけど読んでいこう。この三人が今回ハロルドのお供になる。簡単に自己紹介を済ませ、準備が済んだら魔王の下へ向かってくれ。なるほどね。あらら、光ってんじゃねえの？じゃあ、おわ、すごい、こんな感じ。で、背景がなんでこんな黒いの？待って、戻る。明るくなったよ。普通だね。じゃあ、まず、この子から聞いてこう。この先には何もありません。なんだこれ。あるだろ、絶対。もう、行きましょう。はい、じゃあ、この女の子。なのね、この先は控室です。勇者様は入れません。ん？ちょっと待ってね。ああ、確かに入れない。入りたいけど、何この隙間。入りてえな。じゃあ、この、ねえ、かわいい女の子ね。アリシア。オーズの教会に勤めているアリシアと申します。戦闘の心得などない私が突然魔王討伐など。最初は戸惑いましたが、これも神のお導き。好みの限り、お力備えさせていただきます。聖なる力は魔王の弱点です。僕とあなたが出会ったのもきっと神の。これにしよう。我ら一向に神のご加減があらんことは。パーティーに加わった。お前ついていく。めちゃついていかないかい。あら、かわいい。同じスピードですね。じゃあ、こちら、テレーゼ・マーシャかな。合ってる？合ってるね。さすが RPG。私、マーシャ。確かに魔法は使えるけど、前線で戦えるなんて期待しないでね。俺が前でよ。あれ、もしかして、もう僕の恋に魔法かけられたのに、まあ、こっちにしよう。ま、よろしく頼むわね、勇者様。危なくなったら私は逃げちゃうから。マーシャもパーティーに加わったね。テレーゼ、じゃあ行きましょうか。長えな。私の名はテレーゼ。はっきり言って、私はまだまだ新兵だ。経験のない私が魔王討伐の力になれるか正直自信がない。共に戦う。経験ならこれから俺と一緒にたくさん積んでいこう。ハート、まあいいね。ありがとう。君の力を引っ張らないように頑張るよ。よろしく頼む。あら、結構優しいね。結構優しい美女ですね。
いい形ですけれども、こんな感じで見れるんですね。まあちょっと即死だったら怖いのでね、セーブしておきましょう。ちょっと待って待って待って、ちょっと待って、ちょっと待って、左下これ何、ゼロ本の毛って何、ゼロ本の毛って何、少しだけ気持ち悪いな。ゼロ本の毛、一本の毛を半分に切ったら二本の毛にならねえか。まあいいや、よくわかんねえや。で通してくれないとね。じゃあこっちは、この先何もありません。キャラクター同じじゃねえか、キャラクター同じじゃねえか、通してくれよ。あっ、あー惜しいな。じゃあ、え、なになに、待って待って、ちょっと何この人、勇者様入れません。え、なに、ええ、なんで、どうしたの。なるほど、入れないになってんの。あ、これ入れない、確かに。入れねえ、入りたい。まあいっか、王様行くね。はい、魔王にとどめをさせるのは勇者の一撃のみ。頼んだぞハロルドよ。じゃあこっちに行きますね。光ってるね。職員、ここは簡易休憩所です。救護所なので、部屋は住まうにベッド一つしかありません。熱い一夜を過ごす。 OK。ハロード君は、今の私たちは全開だから宿を取る必要はないよ。私たちを気遣ってくれたんですね、ありがとうございます。でも大丈夫ですから。私さっき起きたばっか。ちなんか変なこと考えてましたね。はい、行きましょう。いらっしゃいませ。購入を変えるんですね。お、毛で買えるのこれ。ゼロ本の毛、なるほどね。これ毛で買うんですね。まあアイテムとかこれを売るということもできるんですね。はい、購入でこれね、ポーションマジックウォーターディスペルハーブスティーミーランド、これが買えるわけですね。 OK です。で下にもなんかあるね。はい、じゃあこのお姉さんらしき人からいきますね。あ、バニーさん。キャー、テレーズ様頑張って。頑張ります。いや、僕テレーズじゃねえわ。テレーズはあの魔女ですね。魔女じゃない方の緑髪の方か。ごめんなさいね。あの人、マーシャさんね。はい。テレズさんね。はい。ありがとう。センスに演じない働きができるように頑張るよ。オッケー。はい、じゃあこの人。不審者。うおー、マーシャさんと目が合ったぞー。うわ、不審者と目が合っちゃった。わら。勇者様がここにいるんだけどな。おお、こんなお呼ばれにもお声がけいただけるとは。我らが神は万人の声にその耳を向けて傾けています。どんなにいろいろでもお悩みがあればいつでも教会までいらしてください。どこにあんだ、教えてくれ。優しい親切マイク。なるほど、イケメン的生命体ですね。よう、ハロルド、友達として見送りに来てやったぜ。なんだそのパーティーは。そんな女しいメンツで魔王に勝てるのか。おつーって言ってますね。はい、あ、ここナウローディング。こっちの先にあるんですか、マップが。ちょっとまだ寄ってないところがある気がするので、そちらに一旦仮に戻させていただきます。お、エンター前は左クリック長押しで戦闘か拘束ができますので、ご活用ください。左クリック。なるほどね。そういうクリック系で、弱すぎる RPG のボスのスライムです。ここは通さんぞ。ここは通さんぞの塔って、この塔だったっけ。なんか不安。こんな塔だったっけ。バトルだ。はい、バトルでございますけれども。どんな普通のバトルなのかな。今効果音来たぞ。で、弱すぎる RPG の BGM と同じかな、バトルはね。それがいいですけれども。来るかな、トゥルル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 って感じですけれども。ナウローディング長えな。ネット通信グッジョブだぞ。つながるか、あれ、ナウローディングで待ってんなこりゃ。なんでだろうね。あ、来た来た来た。BGM が加わった。おお、ジャックスタライム、勇者だ、殺せ。戦う、逃げる。これ逃げられない罰ですね。で、ハロルドはアリシア、マーシャ、テレーゼ、なぜか TP 溜まってるぞ。何このラッキーセブンとラッキーナインティーンとラッキーツェンティフォー。謎だな。で、まあこれアンダーテールじゃないのでぶっ殺しまくりますね。はい、アリシア、おわ、まあ強えな。
すげえ、え、こんなにやっつけて終わり？これだけ？ゼロかい、アリシアゼロかい。だいぶダメージ受けるな。このスライム強いな、なんか弱いって感じに入ってるけど。うん、これただの攻撃でいいんでしょ？うわ、なんでこんな強いのスライム。あらららららら、らアリシア死んじゃった。はい、はい、はいはいはい。そう、え、強くねえか思ったより。あら強い、え、まだ生きてんの？あらららら、勇者ハロルドさん、これわざとですか、イベントですか？あらら、絶対イベントだな。一旦やられてくれ、お願いだ。あ、滅びよ、で滅びちゃったよ。ハロルドは倒れた。グフ、え、負けイベントだろ絶対。ちげえのかよ。まあ挑むよ。そういう系なの？ちょっと話しかけたからね。何これ、何このトゥルルって通してくんねえな、こっちだな。なるほど、そうやって言ってくれんねんな。マウスを使うと。はいはい、ここには何もねえな。で、まあお嬢さんがいるから、そのね方にね話しかけていきましょうか。はい、なんもねえな。はい、では行きます。ヒーラ、ここは簡易治療室です。怪我の人が入ってきます。なるほど、 HP 回復してる系、くれる系かな。おい、もう入れねえな。はい、では行きましょう。なるほど、うん、これさ、うん、クリアできる。どこでもセーブガチ役立つわ。毛はどうやって貯めんの？まあ、いっか。ここは通さんぞ。うん、可愛いけど強いんだよ。あ、魔法あんの？あ、勇者の一撃。あ、いけるじゃねえか。あぶね、これ魔法は？うわ、1足りねえな。まあ一旦ボ TP 戦ったらたまるっけ。お、必殺技使えるぞ。よし、ハルド、うおー、おお、384415750、お、いいんじゃないですか。22、滅びよ人間、意外と強いな、あんだら。ああ、ダメージ与えられない。で、 T、 これはもう普通に殴って、味方は全員回復する。これで、これ TP あるからこれ使うか。はい、あ、勝てるねこれ。オッケー、テレーゼオッケー、貧弱スライム、うわ、マーシャ強い、マーシャ強いね。ちょっと待ってね、これで、あ、アリシアが回復させてくれよ。我らが神よ、どうかご加減を。あららららら、回復の音してちょっと回復してるじゃねえか。 20HP しか回復しねえのか。はい、勇者の一撃をやりまして、はいはい、必殺技オッケー、これでいける、お願いやっつけさせて、めちゃやらせ、お願いやられて、お願い。意外と強ない？あら強い、なんでこんな強いの。これでいくよ。はい、やれ、や、よっしゃー。ハロルドたちは相手の相手を叩きのめした。うわたった一回の戦闘でこれほど乱心するなんて。ハロルド君、やはり私たちは力不足なんではないだろうか。俺が何とかするから大丈夫。だからこの旅が終わったら俺のお尻。何言ってんだ、浮き島あるな。あれ、戻れない、え、戻れない。ちょ、 HP 回復させてえな。まあセーブしとくか。装備とかはねえな。ねえな。一旦装備見ていきますか。これで、なんもねえな。え、髪の毛とかないね。どうやってゲットできるんだろう。あー、これはもう、うわ、またいる、見たくもないやつがいる。ああ、こりゃ負けんな。もう一回セーブすぞ。オッケー、なんだい、またいるの。ここは通さんと、ガチガチのバトル。ああ、もっと強そうなの来た。なんだこれ、押してみよう。なんでこりゃ、何この音楽みたいなやつ。
よくわかんねえや。まあとにかくこれじゃあ負けるに決まってるよね。待て、これオフの違いわかんないけど、まあ魔法ハロルドはまず魔法でこれズバー足りねえ。ハロルド TP ねえぞ。 TP ねえけどいいのか。まあいいや、これでこれやっつけて、はいはいはい、これで、TP ねえな。はい、で TP もねえから、はい、あ TP 溜まってきけね。うわーうわーうわー、こりゃ勝てねえな。これねマーシャが、はい、これいくね、はい、オッケー。うわー、ま、めっちゃ来たじゃん。あ、これ負けるね、負けるね。え、これイベントでしょ、イベントでしょ。え、イベントだよね。こんな強いわけねえよな。あら、負けちゃった。え、ぐふ、うわ、うわ、うわ。あ、こうなるよね。よかった、イベントね。はい。やはり、ハーレムパーティーで魔王討伐の、そんなうまい話なかったじゃん。YouTube で公開してるから大丈夫かな。でも、俺一人で魔王討伐は無理ですよ。そう思って第二の矢を用意しておいた。このルーな力があればお前の旅は相当に楽なものになるだろう。はあ、うむ、ならば登場してもらおう。出てこいやうわ、コピペだな。うん、あら白目なんでここにこんな大きい効果もいんの。この3人が今回ハロルドのお供となる。簡単に自己紹介を済ませ、準備が済んだら魔王の下へ向かってくれ。な、まあ、元か。魔王の元へ向かってくれか。ちょ、待って。もう、ああ、入れねえな。この席は非決心です。優秀者も入りません。この先何もありません。変わってくれよ。この先何もありませんだろ。うん、あーらららららら。なるほどね。ここに、テレーズとかマーシャとかもいるから、ここに第二の、あいつらが来るんですね。それで第3のが来ると。もう大体予想つくぜ。話していこうか。辛い皆、大事には踊りませんでしたが、至りませんでしたが、やはり私たちでは力不足でございまして。もう君たちも入ってくれればね、もうね、6人と合計7人でね、まあ、できるんですけれどもね。ああ、いった。これ、もう一生ここで済ましてもらうくしや、もらうしかないのは。すまない、ハロルド君。私が未熟にばっかりもね。ここは、なるほどね。怪我の人がもう9人来ると。じゃあ、まず、この子を話していきましょう、ね。力士。力士、急にパンで立ったぞ。天津飯みたいに目が3つあんの。いや、これわかんないな。この上のこれ何、目？ま、とにかくマッチョだね。うん。めちゃくちゃマッチョ。2択なの？どっちも点々点3つにしか見えないけど。俺の力を持ってすれば、魔王など人に、ひねりだ。ぐはははは。お前はあちらで俺の活躍見てるがいい。そんなこと言わなくても、そんなこと言わなくても。力士、魔王討伐か。へへ、腕が鳴るじゃねえか。やっぱり違うキャラクター使ってくると僕は予想したぞ。で、結構いい髪型してるね。これなんか上につけてるんかな。うわ、なんかちょっとずつ横幅がでかくなって縦幅が小さくなってる気がするけど、気のせいか。じゃあちょっと下の方行くわ。お前もやる気十分だな。思う存分暴れてやろうぜ。おお。うわ、長えな。オッケー。力士、君が勇者ハロルダ君だね。あらら、一番いい体質してるぞ。うん、無駄がない。縦も横もちょうどいい。僕の力がどこまで魔王に通じるかわからない。でも全力を尽くすと約束しよう。君の命、君、ああ、僕の命か。僕の命、君に預けよう。なので、名言のところでちょっとね、やってしまいましたけれども、ありがとうございます。あら。あら。あら、入りたい。めちゃくちゃ入りたい。まあ、いいか。セーブしよう。あ、これちょっと待ってね。セーブデータどうなってんの？あ、増えてる。仲間が変わってるってことね。オッケー。で、まあ、ここら辺は？うん。あ、おー、いいね。あ、喧嘩なるの？あー、ちょっと待ってね。オッケー。休憩を取ってしまった。ちょっと待ってね。一旦、もう一回見るね。うるせえ。うるせえ。ユチャタハロルド反抗期だ。いらっしゃいませ。あー、髪の毛持ってねえんだよ、こっちは。あー、横綱めちゃくちゃ毛量あるな。うん。体力多いな。でも MP 持ってねえな。TP なんだっけ？
マオトバス、うん、頑張ってね。待て。不審者不審者。バニー、テイジ様がいないから興味ないわ。お、なんて大変になりそうだ、大変だ。マイク、お前も一緒に来てくれ。一緒お願い頼む。あったった、腰が、あ、開いてすまん。優しいな、意外と。少しだけ優しいな。さて、最近耳が遠くなり始めての。ひどい冷たいおじさんブラザーズだな。うん、一人だけお姉さんいるけど。読めねえかな、ここら辺はね。ちょっとひどいね。もう日本国民ね。日本国民じゃねえか、こうやつらね。あらら、もうね、もうこんな子にはなってはダメですよ。ということで、オッケー、ナウローディングか。よし、行きましょう。で、あ、二つ目の試練に乗るってことですね。オッケー。ここは通さんぞ。あ、なるほど。あ、わかった。これで多分3人目の敵が来るんですよ。3人目のグループね。で、多分それでやられると思うんですよ。スライムグル。勇者殺せ！デビルスネーク、勇者殺せ！ハロルド HP1 しかねえな。あれ？なんで使えないの？なんで使えないの？使えねえじゃねえか。まあいいか。一旦こうやつらからやって。必殺技、猫魂。突き出し。力任せに相手をボコボコにする。オッケー、戦略。チートだな、倒したぞ。それ。びっくりした。あらら、冷静になった。マザー2の言い方だぞ、冷静になった。おとなしくなった。なるほど。で、これ、もうこれ使えないのがね、もう残念ですけれども。で、これね、猫騙ししましょうか。もうこれね、TP 使いまくりますよ。あれ？これ使えないでしょ。TP。TP 使えないでしょ。ないから。オッケー、チートじゃねえか。ハロルドたちは相手を叩きのめした。ハロルドほとんど何もやってねえけどよ。爆発した。全く手応えのないやつだった。こりゃ魔王も大したことねえだろう。うわぁ、めちゃくちゃ笑ってるな。ハロルくん、なんだか元気ないけど大丈夫かい？うわ、いいねえ、大好きさんね。ほんとね。あ、はい、皆さんお強いですね。わ、ほんとに一人だけいいやついるじゃねえか。うん。うん、多分こいつに負けるぞ、多分。うん。じゃあ、負けるって予想するから、一旦セーブしとくね。仲間に振り回される RPG。いいね。やっぱりそういうことだよね。やっぱタイトルで今分かりましたよ。この子には多分負けるんでしょうね。はい。サキュバス。なるほど。あらあらあら、この先には進ませないわよ。あら、また後で BGM 来る系か。サキュバス、勇者だ、殺せ！うふふ。サービスしてあげるわよ。ドラクエでよくあるやつだ。みんな、色気に惑わされるな。こいつは魔物だ。人間じゃないんだぞ。ハートじゃねえか、ハートじゃねえか。うわ、いいやつも、いい子までハートになっちゃった。あら、いい子までハートになっちゃった。魅了されてること？魅了されてるから横綱とかもハロルトに攻撃する系男子？ちょっと怖えな。これ使えねえじゃねえか。で、これは？猫騙し。これ僕のこと騙すんじゃねえの？まあ、やってみるか。メロメロになっちゃう。うわぁ、惑わされた。降乱しちゃったね。メロメロになっちゃい。あららら、大丈夫か？どんだけメロメロになっちゃい出すんだ。ハロルドまでメロメロにしちゃったの？あ、自殺しちゃう系？あ、なんか結構ダメージ食らってるけどな。どうしたこれ。ボコ殴り。おぉ、大石いいね。えぐりアタックよ。あららら。オッケーっす。おぉ、いいんじゃないですか？うん。一人だけやれてしまう。ああ、大関！大関横綱は知らねえけど、ハロたちグッ。やはりそういうことになるね。うわあ、やっぱね、ここはね、もう仲間に振り回されるからね、はい。うむ。無敵と思われた力士に存じる点とかあったとはの。男ではあの先バスを倒すことはできません。そう思って第三の矢を用意しておいた。ああ、これは、おお。って、そう思ってたんだね。ということはこの世の力があれば、色気を武器にするサキバスも討伐できよう。あ、女来る？興奮するな。男でもなく女でもない可能性がありますからね。ならば登場してもらおう。出てこいやー！魔王出てこないでね。魔王は出てこないで。あ、違う。よかった。で、一番右が弱すぎる RPG に出てきたね。一番左側間違えた。一番左弱すぎる RPG に出てきてくれたね。でも自爆したね。で、ゲーム実況者みたいな人いるぞ。この3人が、今回、ハロルドのお供になる。いずれも女性経験の、女性経験の豊富な、経験怖えな。
サキュパスのいろいろな彼らには通じん。それに戦闘力もなかなかのもの。簡単に自己紹介しますね。準備が済んだら魔王の下へ向かってくれ。あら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 。じゃあ行きますね。はい、まずね。なんだか部屋が暑いな。あんたが力士がやられちゃうなんて。あんな力士がやられちゃうね。私たちじゃ土台無理だったわね。まさか伝説の横綱ゴクルルを生で見れるなんて。あとで3位をいただきましょう。あ、いい、全身入った方がよくねえか。くそ、心の修行がまだまだ未熟だったか。ま、真ん中はきっちりで壊す。右が空いてるのに。サキバス、恐るべし。この王石いいやつですよね。で、次はあの3人がここに入るってこと？まあ9人でやればね、勝てますよね。はい、ちょっと行きましょう。じゃあちょっと待ってね。一旦落ち着くね。まだ全員仲間にして、ほら、ハロルドと。入りてえな。もしもし？はい、勇者様は入れません。勇者にできないことがあったんだね。はい、じゃあまず行きましょう。ルキウスだね、この子ね。はい、弱すぎる RPG の自爆した子ね。はい。王国司書係のルキウスです。得意は女性にモテること。悩みは女性にモテすぎることですかね。二択がひどい。二択ひでえな。うん、なあ、ほんとね。部屋に話進めるな、めちゃくちゃ。部屋に塗ってばかりでは、部屋に塗ってばかりでは体が治りますから。たまには荒っぽい仕事もいいでしょう。仲間になるの？俺の名はジャック、元海賊だ。7つの海を制覇した俺に怖いものなどね、ない。この力必ずやお前の役に立つだろう。ちょっと丁寧。ちょっと丁寧。へえ、そう、二択。そうの方がよくね。いざ、いかん。いざ、いかん。そう言うんだね。魔王のもとへ。リッバイ。ジャックがパーティーに加わった。あら、かわいい。ウィンド。まあ、これらもね、この2人もね、別のゲーム出てくるんでしょうか。僕の名前はウィンド。なるほどね。魔王討伐のルルルには、勇敢なる勇者の死を、僕が語り継いでいこう。あっそ、ふーんのがマシだろ。君の背中、僕が預かったよ。よし、だんだん説明、ハロルドくんがね、ちょっとね、意識を失ってきておりますけれども。はい、これね。魔王にとどめをさせるのは勇者の一撃のみ。頼んだぞ、ハロルド。一旦行きたくないですね。魔王にとどめをさせるのは勇者の一撃に頼んだぞ、ハロルドよ。だろうね。あー、マジだ。で、これで、一旦女が欲しいにするね。テレーゼが入れてしまったことで、女兵士はみんな戦意を。なるほどね。イケメン軍団で我慢してくれ。イケメン優しいな、思う。で、ゼロ本の毛って何？ゼロ本の毛で何ができるの？急ごしらえなので部屋は狭い上にベッド一つしかありません。休む。おいおい、男4人で狭い部屋に泊まれなんてごめんなさい。私は別に気にしませんが、今休み必要ないでしょうね。そうですね、ハロード君。魔王の元に急ぎましょう。分かったよ、じゃあ行くぞ。今はいい。オッケー、今はいいわ、今はいいですね。いらっしゃいませ。これ欲しいね。300本も毛いるなんてひどいね。もうね。あらららららら。そんなにモテる？こうなるの？ハロルド。あらあら。ハロルド君の倒れた姿初めて見た。まあ言ったの。魔王を討伐するためには勇者の力が不可欠。なんとかしてハロルドにやる気を取り戻してもらえねば。ダメだ。何も解決そうなんて浮かばん。もういっかな。世界なんて滅びちゃっても。はてなはてなはてなが言いましたね。ふっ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 。魔王かな？誰じゃ？なあ。ゴメス、キャラクターが少しだけ違うな。ヒゲがすげえ。股間のもっこり伊達じゃない。ごめんなさい、言ってしまいましたね。股間であってんのかな？はい。なるほどね。事件なら俺に任せてもらおう。さあ、ハロド君。共に浮かん魔王のもとへ。はいはいはい。うわうわ。あ、ここわ、すごい。ハロルドくん、なんかムーンウォークしてここまで来たよ。うん、
これはボスの BGM を倍速されているね。ほらほらほら、これね、弱すぎるアフェキ。あとね、このね、もうビーズムなんかかっこいいよね、もう。あ、じゃあまあ、サキューパスさん行きましょう。またバカな男が私の餌食になりに来たわね。少し声可愛くなってないか。それ、メロメロになっちゃえ。あら、フラビーシーンみたい。そんな、まやかしは効かん。男なら拳で勝負せんかい。男じゃねえだろ。相手どう見ても男じゃねえだろ。うん、結構かっこいいこと言ってるけどさ、びっくりマークの数多くねえか。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 個プラス4個合わせて15個あるぞ。見事奇数個あるな。わあすごいな。あらめちゃくちゃいるじゃねえか。よ、ごめん読めてねえ。ほう人間、ああ弱すぎる RPG で雑魚だったやつだ。ごめん見えてねえ文字、なんて書いてんのか読めねえよ。さよならさよならさよなら、ギャー。あ、ここは選ばせてくれんの。え、魔王今のいいやつだね。あ、なんだこの YouTube チャンネル終わる系。こうして大魔王ハンゴンを爆発した、ごめんさ、国の英雄に、ね、ハロルドと共に男の男による男のための楽園を見つけ、ツークル王国のウェストンで終わり。 RPG 作るやるな。これで終わりなの。ナウローディングですけれども、ね、BGM がかっこいいよね、やっぱりね。なんか、ふん、いいよね。あ、終わった。一旦入るね。あら、もう、こういう編成になってるね。じゃあ、今回ここで終わっておきますかね。あ、ゲーム終了でございます。はい。はい、では今回ここで終わっていきたいと思います。BGM なってくれ。BGM なってくれ。まあ、いいか。ちょっと待ってね。これ、オンだよね。まあ、いいか。じゃあ今回こちらで終わっていきたいと思います。めちゃくちゃ面白かったですけれども、あの髪の毛は何だったんでしょうかね。はい、謎ですございますけれどもね。最後まで見てくれてありがとう。まとめてね。イエーイ。今頃 BGM 鳴り出す。